保釈中にレバノンに逃亡した日産自動車前会長カルロス・ゴーン被告をめぐり、日産が東京国税局から2019年3月期までの5年間に約10億円の申告漏れを指摘されたことが関係者の話で分かりました。同国税局は、この期間のコーポレートジェット費用のほか、東京や海外住居の家賃などについて、ゴーン被告の私的流用に当たると認定し、日産の法人所得から控除される経費への計上は認められないと判断しました。過少申告加算税を含む法人税の追徴税額は約2億5000万円で、同国税局は、2014年3月期までの3年間についても同様に約1億5000万円の申告漏れをすでに指摘しており、同国税局が認定したゴーン被告による私的流用分は、8年間で計約11億5000万円となりました。